当に今世の中に出されている広告っていうのはもう 99% 効果のないものです。今本当に現代社会ではもう注意を向けることすらも難しくなっているんです。出したことに関して問い合わせがあったり申し込みがあったりだとかですね、そういうことができる広告を作らないといけない。皆さんはですね、ご自身がちゃんと広告について理解を深めないとですね、当然 99% ゴミのようなゴミのような広告をですね、出さないといけなくなっちゃうわけですね。一番すごい広告っていうのは、行動しなきゃと思わすことができるんですね。